雨を降らせていきたいですね。マサトの遺伝子を継ぐ男、早田康臣26歳。昨年の11月、65キロ世界最強をかけた戦い、ソーダは感動と興奮の雨を降らすことはできなかった。一日もゲオのことは忘れたことはなかったですし、ゲオとやるにはどうすればいいのかっていうのは常に毎日考えてましたね。5ヶ月の沈黙を経て、逆襲のレインメーカーは動き出す。微笑みスナイパー久保優太27歳。男もまた芸を狙う者。倒したい、まあ、自分が負けた選手なのでやっぱりリベンジしたいっていう気持ちは常に持ってます。トーナメント準優勝の総打と第3位の久保、打倒芸王に燃える両雄による日本人65キロ最強決定戦。とにかく芸王の挑戦権利賞をかけた戦いだと思ってるので、はい。総打選手準優勝おめでとうございます。そしてお疲れ様でした。というわけで、あとは下道さんに喋ってもらいます。おい、そうだよ、おい、今日はよ、おめえに渡すもんがあんだよ。これだ、おい、あぁ、ゲイオへのよ、挑戦権利書だよ、おい、これをおめえに渡すからよ、おい、必ず買ってこいよ、この野郎。そうだ、休めよ、おい、絶対勝つ。なんでかわかるか、おい、あぁ、レベルが違うんだよ、この野郎、おい。K1 によ、感動と興奮の雨が降るぞ。先ほど僕が尊敬してやまない新日本プロレスケオスの下道選手、そして岡田和親選手からこの挑戦権利書をいただきました。 K1 に感動と興奮の雨を降らせます。はい、勝ったらこれもらえるんですか。いいな、ラッキー。あ、妻、車買ったんですよ、これで。え、これで、あ、これです。お疲れ様でした。K1 ワールドグランプリ2015、 K1 アンダー65キロファイト、早田康臣 VS 久保優太。第7試合スーパーファイトアンダー65キロファイトを行います。青熊は115センチ、65キロくらい、日本ファイティングカイロス久保優太。このリングで理想のファイターとなるのは自分であると久保優太27歳。アドコーナー177センチ、65キログラム、日本シルバーウルフ、そうだー、安売り。その前に立ちはだかります、マサトの遺伝子を継ぐ男の異名、早田康臣26歳。スーパーファイトアンダー65キロファイトです。3分3ラウンド、延長は1ラウンド用意されております。さて中村さんに伺いましょう、はい、日本人トップ対決というふうに紹介されましたね。そうですね、早田選手が去年11月にこの K1 に参戦するまでお二人とも、まあ、接点がなかったので、まあ、この K1 という舞台がこう二人を引き寄せたじゃないですけど、はい、本当にこれまでお互いすごい実績残してくる選手なので、まあ、本当にこの試合は65キロの日本一決定戦と言ってもいい、顔合わせだと思いますね。大注目、また混沌としたこの階級です。
今リング中央を先に取ってどっしりと構える赤いグローブが相田康臣、177センチあります。175センチ左ミドルは久保優太。さて大里さん、はい、相田選手が自分から距離潰してプレッシャーかけてますね。そうですね、調整法なども K1 参戦前から変えて直前追い込みをやめたという背景もあるんですけれども、それで1日3試合手応えがあったというのが相談なんですね。なんか久保選手はもうちょっといつもはなんか遠い距離のような気がするんですけどね。確かに言われてみれば相談選手が前に出て距離を詰めてますね、はい、関根さん、久保の方はもう実績も十分ですし、はい、全て鋭くそうですよね、第一人者ですよね、はい、ナイスジャブでしたね。今そのジャブからのつながりはというところなんですが、圧力をかけているのは正人さん、これまだ相田の方ですか。相田選手は距離を潰したいと、はい、でもこの相手サウスポーですからね、はい、サウスポーに苦手意識がなければ、中村さん、そのあたりはもう久保も十分対策は積んできているようですよね、はい、そうですね、まあ、相田選手もジムでUFC とかに出てる徳留和樹選手、サウスポーなんですけど、その選手と70キロの選手とスパーやったりとか、あと、まあ、木戸康弘選手もサウスポーでできるんで、そういった部分でこうサウスポー対策というのはかなり練ってきたというふうに言ってましたね、はい、またその2人を考えると圧力、瞬発力ともにあるファイターですよね。そうですね、2人ともまあ70キロで戦ってる選手なんで、でもやっぱちょっとパンチはやりにくいかなっていう相田選手指摮しますね。そうですか。あと久保選手顔だけで避けようとするんですよ、パンチを、はい、それ危ないですよ。そうですか、ね、これ危ない、頭だけで避けるんで、うん、目が自信があるんで、まあ、それをやるんですけど、はい、前回それでゲオ選手にやられましたからね。あの時は左右フックの連打でした。今右のフック、これ顔面捉えますね。確かに相田のパンチ、これが危ないですね。今度は久保の方が前にと出てきます。右アッパーも巧み、この展開やっぱ相田ちょっとサウスポーなんで、はい、やりにくいですよ。相田の方がやりにくいです、はい、やりにくい、はい、オーソドックスだとこういう展開じゃないですね、相田の戦い方は、はい、その見地からいきますと、関根さん、これ久保も全くこれ去るものですよね、はい、久保選手もね、はい、この間の記者会見で前回ゲオに負けたんで、もう2連敗は嫌ですと言ってましたよ、はい、まあ、そういう意味はね、はい、相田選手もそうなんですけども、はい、まあ、キャリアで言えば久保選手の方が倍くらいありますからね、これ50戦目なんですね、久保22戦目が相田。しかし相田はここまで19勝という高勝率を誇っています。中村さん、何しろ崩れませんからね、相田。そうですね、まあ、難攻不落というか、はい、そういうタイプですからね。それに対して世界を知っています久保優太、 ISK 世界ライトウェルター系チャンピオン、最後も至近距離、ここで第1ラウンドを終えています。正人さん、どんな感想をお持ちになりましたか。相田選手が積極的に距離を縮めると、近い距離だとサウスポーとオーソドックスあんまり関係なくなるんですよ。それなんで距離を詰めてるのかなっていう感じがしますけどね。でもまだお互いどちらもペースを取ってるっていう感じはしませんね。久保選手はもっと、はい、最初に蹴ってた ミドルとか、ああいう攻撃がすごいいいと思います、はい、いや、共に関根さん、はい、どちらのものになるのかなというその距離感などもまさにスリリングでしたね。で、久保選手ってパワーがあるんですけども、はい、大体パワーでパターンが多いんですけども、相田選手は体が大きくて強いから崩れないですよね。だから今拮抗してますよね。もう壁のような存在感を、対戦相手は口にしますよね、相田と。65キロ級とは思えない、なんか70キロぐらいの選手に見えますよね、はい、それだけの存在感があります、2人の対戦第2ラウンドです。ラウンド2、65キロ級、また中央を取ろうとする赤いグローブ、相田康臣譲りません、左ミドル、前進してくるのは赤いグローブ、久保、左フック効いてる、左さらに、これはお互い倒しにいってるな、これ今もそういう距離ですね。中村さん、もうこれ瞬きも惜しいとこのことですね。そうですね、左ミドル、ただ久保選手ももうパンチで打ち合ってろって感じじゃないですかね。いや、お互い日本人同士意地と意地の、はい、かなり意地の勝負ですよ、これ。お互い負けたくない、そのゲオの名前を口に出したからにはという2人です。お、左ハイ、後のあたり、いや、足首をしっかりと使ってきます久保の蹴り、そして押して押してというところ、
関根さん、こういうところでも負けたくないんでしょうね。そうですね。押し合い、打ち合い、探り合い、右のストレートは相田。相田選手下がんないですね。距離を取ると、久保選手のテクニックで封じ込められちゃうんですよ。だから相田選手とすれば近くでテクニックを殺したいっていう、はい、今もう前に出るしかない。そして右フック、やっぱ遠い距離だと上手いですからね、久保選手。相田の防御自体、正人さんどう映ってるんですか。そう、まあまだなんかちょっと今久保選手が取り始めてきたかなってペースを、これ今試合に分岐点が、そうですね、はい、この打ち合いはね、久保選手ちょっと下げた方がいいし、今度はそうだ、うん、近い距離でパンチ、効いた効いた、さらに顔面から突っ込んできたところ、そうだの拳、あの頭だけで避けるのは危ないですよ。マサトさんから第1ラウンドお話ありましたが、中村さん、そこに相田がアジャストしましたかね。そうですね、まあ、やっぱりこう近い距離の勝負は相田選手の方がちょっと上ですかね。左ホイ、それでも身をかがめた状態からさらに膝へつなげていきます。でも関根さん、ちょっと久保苦しそうですね。そうですね、パンチきましたね、ちょっと両手での掴み、クリンチはいけません。これはさらに右、久保がクリンチに出る時間が長くなっています。膝もいいのが相田、久保もそれでも膝を返す、打ち返してのブレイクです。試合が動いています。残り25秒を切った第2ラウンド、やや下からのパンチというのが久保です。左、はい、さらに左キック、三日月へとなったか、膝つなげるところ、パンチだけじゃなくてやっぱパンチから久保選手はうまくパンチから蹴りまでつなげてるんですよね。で、相田選手はパンチだけになってるんですよ。そのパンチから膝とかつなげていかないところは久保選手のペースになりますね、元来はその膝もしっかり打ち込むことのできるファイターです。こちら相田、第2ラウンド終了です。さあ、ここは関根さんの感想をいただきましょう、はい、前半久保選手が良かったんですけども、中盤ね、相田選手のパンチでちょっと掴みかけましたけども、はい、また久保選手ね、やっぱり百戦錬磨だから盛り返しましたよね。いや、これ分かりませんね、まあ、五分っていう感じですね。まだここ効きましたよね。ちょっと効きましたね、はい、ここから相田は膝まで行きたいですね。ここはパンチの連打にとどまりましたね、相田。踏ん張りましたね、久保選手ね、波の選手だったら、あのまま押し切られてます。久保選手はこれ下がったらペースを持っていかれると思ってるかもしれないですね。久保の方もだから前に出てるかもしれないですね、はい、それくらい圧力が相田選手の強いか、いや、その思惑交錯しているか、リング上です。試合は最終第3ラウンド、ラウンド3ラスン、まさにスーパーファイト。左ミドルから青いグローブ久保優太、赤いグローブ相田康臣はパンチから膝という目論みか。雅人さんの言葉通り膝も数多くなってきた相田なんですが、ミドルキックは久保鋭い。いやー、でもやっぱりパンチなのか。いや、中村さんも意地もテクニックも両方ありますね。そうですね、やっぱりこうお互いこうちょっとでもこう気持ちが引いて下がったら相手に飲まれるっていうのが分かってこうぶつかり合ってるような感じですよね、はい、ホールディングには口頭注意1。いや、でもこれ関根さん、差はありませんかね。これね、だいぶ難しいところに試合は突入しています、相田選手は頑丈ですね、体が大きいですよね、やっぱり、こう押し合うと、これで絶対に負けないというトレーニング、シルバーウルフで積んできたパンチの相田、ダブルミドル、久保の攻撃、中学から膝いいですね。で、久保選手はこうパンチから蹴りまでつなげたいですね。やっぱり蹴り、2人の違ったプラン、その青写真、中村さん、さらにどちらが打ち出せるかなんですけれども、ね、そうですね、これお互いクリンチしたくてしてるわけじゃなくて、お互い前に出るっていう意識が強いからクリンチの状態になってしまうんですよね。これいやいや致し方ない、そうですね、ということなんでしょうか。下がっちゃいけないっていうふうに多分作戦を立ってるんじゃないですか、ね、はい、
ここで引いてはいけないという戦略、口頭注意が与えられていますが、左ハイからさらに右の前蹴り、サウスポースタイルから久保、自分から前へ前へ突っ込んで、その後なんとか打開しようとします。久保胸を合わせるようにして膝はそうだ。でも相田選手あんまり膝はうまいですよ。いいですね。まあ、距離詰まれば久保選手ミドルは蹴れないですからね。相田選手の膝の方が当たるかもしれないですね。あの膝で木村選手倒しましたからね。ちょっと効いてないかな。お互いがお互いの武器を殺してからその後さらに膝へ。いやでも久保選手のボディーパンチ入れたり、お互い引かないですね。絶対に前進しかないというプランの久保、多分これ頭お互いガチガチ当たってると思うんですよ。もうそれも辞さないという戦い。それでも膝はそうだ。左膝を返す久保。中村さん、これまだまだ見ていたい戦いですか。そうですね、まあ、ただタイムストップ、これでもどうでしょうか。注意ですかね。お互いボーキングが多いってですね。あ、減点。ホールディング、これ久保優太にホールディングで減点と宣告されています。関根さん、厳しいですね。これ厳しいですね。まあ、これは久保選手も行くしかないですからね。そうですね。今この段階で久保何を思うか、何ができるか。ここも近い。そしてパスはそうだ。久保の方の拳をかわしていく。あと20秒、左ハイ。ターゲットステージを上げました。リング中央、顔面を払いのけてパンチから膝そうだ。こんな必死な久保の姿、そこまでしなければ。左入ったな。入っています。65キロ、なんとも過酷。ここで試合終了。いやー、これちょっと俺延長見たいな。そうですね、延長が見たい。また戦い自体でいきますと、中村さん、はい、ジャッジは難しいかもしれませんが、やはり減点ですよね。そうですね、まあ、明確に1ポイント、まあ、差がつきましたからね。そんな中で関根さん、そのパンチの相田、そうですね、久保選手ってもっと綺麗に試合をするんですよ、はい、いつもは。だ、相田選手のペースにもう巻き込まれた感じですよね。相田、はい、選手がどんどん前に出てくるんで、ね、まあ、蹴りの距離にはなんなかったですよ ね。やっぱ距離取るとやっぱテクニックがあるんで上手いんで、はい、多分相田選手はそれを潰したかったっていうのがあるんじゃないですか、ね。相田選手の作戦勝ちですからね。いや、多少肩が崩れてもぐちゃぐちゃになってもという相田の戦略。でもね、そして減点1、久保。ジャッジ1番、29対27、赤相田。もう2ポイント取りましたね。相田1票受けています。ジャッジ豊田が30対28、赤相田。決着はついています。相田康雄に勝利して、両手を大きく広げました。相田、1人が29対27。1人は30対28、もう1人は3ポイント差、30対27でした。相田康雄、3対0。圧勝でしたね。そうですか。いや、ポイント的には圧勝でしたね。はい、改めて、雅人さん、はい、その分岐点などについて振り返っていただけますか。やっぱり相田選手が距離を詰めて、膝蹴りでいったっていうところが、距離を取られちゃうと、やっぱ久保選手、キャリアも上なんで、うまい、そこをうまく潰したなと。マサログランダーみたいですね。みたいですね、相田選手。まあ、ここでね、日本人対決制したんで、次はね、国際戦でっていうのも全然あるんじゃないですかね。ちょっと見たいな、この2人。関根さん、はい、挑戦権利賞なるものを、はいはい、K-1 非公認ですけれども、守りましたね。そうですね、相田選手、やっぱり体力と圧力がすごいですね。いや、全く。やっぱり久保選手に対してあれだけ前に出るってことは並の選手はできないんですよ、はい、やっぱりそれだけ体が強いっていうね、まあ、その作戦ができた体の強さがいいんですかね、はい、お
互いそれに磨きをかけた上での最高の勝負でした。これ僕がプロデューサーだったらマサーラ・オグランダーと勝った方が挑戦しちゃう。なるほど面白い65キロ面白い。その雅人さんの前回の名言また帰ってまいります。いや面白かったですね、はい、勝ったのは相田康臣です。